ゆっくりマリサです。ゆっくりレ夢ムです。ねえマリサ、最近ね、アメリカ空軍の F-35A と、中国の J-20 戦闘機が、何度も遭遇してるって話、聞いたんだけど本当なの？ああ、本当だぜ。両方とも第5世代の、ステルス戦闘機だからな。東アジアの空でよく、顔を合わせるらしいんだ。なんか映画みたいね。空中でドッグファイト、とか、してたりするのかしら？さすがに撃ち合いは、してないみたいだがな。睨み合いや駆け引きは、日常茶飯事みたいだぜ。うわぁ、緊張感あるわね。で、今回は J-20 がメイン。ってことだったわよね。そうだ、今回は中国空軍の J-20 戦闘機について、詳しく見ていくぞ。J-20 ってどんな機体なの？中国版ステルス戦闘機って、聞いたことあるけど。その通りだ。J-20 は中国が独自に開発した、第5世代ステルス戦闘機でな、イユーって名前がついてる。イユー？強そう。だがな、調べてみると、この J-20 にはヤバい情報が、色々と出てきたんだ。やばいって何よ？欠陥でもあるの？まあまあ、焦るなレ夢ム。続きは次のパートで、じっくり解説していくぜ。なんか不安になってきたわ。まず J-20 は中国空軍の、最新鋭ステルス戦闘機だ。やっぱりステルス機。ってことなのね。分類で言えば、第5世代戦闘機に該当する。愛称はイユーマイティドラゴン。いかにも中国らしい名前だな。ドラゴンってだけで強そう。いつから使われてるの？ 2017年の3月から、正式に運用が始まってるぜ。もう7年以上前ってわけだな。意外と前からあるのね。そして重要なのは、世界で3番目に実戦配備された、第5世代ステルス戦闘機ってことだ。3番目ってことは、1番と2番もあるのよね？その通り、1番目はアメリカの F-22 ラプター、2005年12月から配備された。ラプターってあの恐竜の？名前の由来は多分そうだな。次に来たのが F-35B だ。2015年に運用開始された、短距離離着陸が可能なモデルだぜ。へえ、じゃあ J-20 は、その次ってわけね。そういうことだ。ちなみに F-35 には派生型があってな。通常離着陸型の A 型、艦載型の C 型、それぞれ役割が違うんだぜ。F-35 って万能なんだね。さらに第5世代としては、ロシアの集57もある。2020年12月に運用が始まった。つまり今のところ、世界で4機種だけってことね。その通り、2022年の時点では、F-22、F-35、J-20、集57の4つだけだ。ステルス戦闘機って、やっぱりまだまだ貴重なのね。そしてな、もっと驚くのがここからだ。アメリカ太平洋軍の司令官が、とんでもない証言をしてるんだ。なに ?2022 年3月、ケネス・ウィルスバック司令官が、インタビューでこう語ってる。東シナ海で F-35 が飛行中、中国の J-20 とニアミスしたんだ。ニアミス？ってことは、もう少しで交戦、ってレベルまで、接近したらしい。うわぁ、それ戦争寸前じゃない。さらに驚いたのが、F-35 のパイロットの報告だ。J-20 の性能とパイロットの腕が、予想以上に高かったって話だ。中国機って、そんなにレベル高いの？昔はハリコの虎とか言われてたが、今はもう油断できない存在だな。これはただのステルス機じゃ、済まされないわね。その通りだぜレ夢ム。J-20 のヤバさは、性能だけじゃないんだ。まだ続きがあるの？気になる。よし、次は J-20 の設計思想や、アメリカ機との違いについてだ。どんどん気になってきたわ。マリサ、お願いもっと教えて。ねえマリサ、さっきの話、F-35 と J-20 がニアミスした時、中国の他の機体もいたの？よく気がついたな。その時、J-20 の近くには、KJ-500 っていう機体も飛んでた。KJ-500？ それって何する飛行機なの？ KJ-500 は早期警戒管制機だ。いわば空飛ぶレーダー基地だな。敵の動きを早く察知して、味方に情報を共有する役割がある。チームプレイ担当ってことね。そうそう。その KJ-500 と J-20 が、しっかり連携した動きを見せてた。これにはアメリカ側も驚いたんだ。中国空軍、やるじゃない。なんか想像以上に手強いわね。ウィルスバック司令官も言ってたぜ。中国空軍の実力は侮れない。ってな、正しく評価して、対策すべきだとさ。そりゃそうよね。油断してたら、勝てる戦いも負けちゃうもんね。さらに彼は、J-20 の今後についても、慎重な見方をしている。J-20 って、まだ方向性が、決まってないってこと？その通りだぜ。F-22 みたいな制空戦闘機になるのか、F-35 みたいなマルチロール機になるのか、それを判断するのはまだ早いってさ。マルチロール機って、いろんなミッションをこなせるタイプよね？対地攻撃、対艦攻撃、何でもこなす万能タイプだ。今のところ J-20 がどっちに進化するかは未定ってわけだな。へえ、これからに注目ね。
ちなみに J20 の開発元は、中国航空工業集団の一部門、成都式工業工師だ。成都って四川料理の、麻婆豆腐の成都？ああ、あの成都だ。だから成都 J20 って、呼ばれることもあるぞ。なんか美味しそうな戦闘機だわ。さらに面白いのが愛称だ。中国の軍事マニアの間ではな、糸対数代って呼ばれてる。糸帯？リボンって意味なの？その通り、4代第4世代の中国語の発音と、糸帯が似てることが一因でな。しかも機体の形が薄くて、リボンみたいに見えるからだそうだ。うわ、なんかかっこいいし、可愛くもあるわね。見た目と裏腹に、中身は超本気だぜ。J20 は、まさに中国の本気が詰まった、未来型戦闘機ってわけだ。見た目はリボン、でも性能はドラゴン。これはもう侮れない存在ね。その通りだレイム。J20 は今後のアジア情勢でも、要注目の存在になりそうだな。次は他の第5世代機との、違いとかも知りたいわ。よし、じゃあ次回は F22 や F35 との、比較をしてみるとするか。ねえマリサ、J20 って、いつ頃から開発されてたの？実は結構前なんだ。開発が始まったのは、なんと1990年代だぜ。そんなに昔から？ああ。そこから長い時間をかけて、徐々に姿を現していったんだ。それで、最初に姿が見られたのは、いつなのかしら？2010年の年末だな。成都式工業工師の敷地内で、地上走行試験が行われたんだ。つまり滑走路を走ったってことね。そういうことだ。そして軍関係の非公式サイトに、写真がアップされた。これで J20 の存在が、一気に世界に知れ渡ったんだぜ。ネット時代って怖いわね。その直後、2011年1月には、初の飛行試験に成功した。うわぁ、ついに飛んじゃったのね。しかもな、その機体には、電波吸収素材の塗装が、しっかり確認されてたんだ。それってつまり、ステルス仕様ってことよね？その通りだぜ。レーダーに映りにくい、見えない戦闘機ってやつだな。でも実際、どのくらい見えにくいの？専門的には RCS って数値で、レーダー反射の大きさを表す。J20 の RCS は約 0.025 平方メートルとされてる。それって小さいの？まあまあ小さいが、アメリカの F117 ナイトホークと、大体同じレベルだな。F117 って昔のステルス機よね？そうだ。でも最新機と比べると、少し見劣りするんだ。例えば F35 は、0.0015-0.005 平方メートル。F22 に至っては、0.0002-0.0005 平方メートルだ。めちゃくちゃ小さいじゃない。J20 の5分の1以下？ 10分の 1？ そう。つまりステルス性能では、J20 はアメリカ機にやや劣る。って評価がされているんだ。でもまあ、ステルスだけが、戦闘機の全てじゃないもんね。その通りだレイム。さすがだな。不憤音符。そして2016年11月1日、広東省の樹海で開催された、中国国際航空宇宙博覧会で、J20 が初めて正式に公開された。とうとうお披露目されたのね。しかも2機同時の、デモンストレーション飛行付きだ。これで世界に向けて、中国の空にも未来があるぞって、強くアピールしたわけだな。これは中国のプライドね。その後の流れも早かった。2018年9月には量産体制に入り、年間40機のペースで、生産されると報じられた。年間40機？多いのかしら？ F22 は生産打ち切りで187機、F35 でも年産150機ほどだ。だから J20 は、なかなかの量ってことになるな。数でも勝負してくるのね。そして2019年には、中国東部戦区への配備が始まった。ついに実戦配備ってことね。本格的に動く J20 の時代が来たのね。そうだ。J20 はもう試作機じゃない。中国の空の切り札として、本格運用が始まってるんだぜ。これは本当に侮れないわ。J20 って、すごいわね。ねえマリサ、J20 ってさ、他の第5世代機と違う、特徴とかってあるのかしら？あるぞ。しかもかなり得意な特徴だ。J20 はなんと、世界で初めての、複座型ステルス戦闘機なんだぜ。複座型？ってことは、2人乗りってこと？その通りだ。今までの F22 や F35 は、全部単座、つまり1人乗りだ。J20 だけが、2人乗れるモデルを、開発してるんだな。でもなんで2人も必要なの？これが興味深いんだがな。後席のパイロットは、ロイヤルウィングマン、つまり無人機と編隊を組んだ時の、指揮操作を担当するらしいんだ。まるでロボットを、操縦する司令官みたい。そうそう、J20 の後席は、AI や無人航空機と連携する、未来型のコックピットってわけだ。うわぁ、いよいよ戦闘機も、SF の世界に突入してる感じね。さて、次は J20 の基本スペックだ。現在推定されてる数値を見てみよう。視覚全長 21.2 メートル。視覚全幅 13.01 メートル。視覚全高 4.69 メートル。視覚空虚重量1万7000キロ。
視覚最大離陸重量3万6300キロ。視覚上昇限度2万メートル。視覚最高速度2500キロ毎時。視覚最大航続距離5900キロ。うわぁ、数字だらけで目が回る。簡単に言うと、かなり大きくて、高く飛べて、遠くまで行ける。そして超音速で突っ走ることも、可能ってことだな。なるほど、性能はピカイチなのね。ただな、最初から全部が、うまくいったわけじゃない。特に問題になったのがエンジンだ。あ、やっぱりエンジンって、重要なパーツなのね。もちろんだぜ。最初の J20 には、ロシア製の AL31FM2 ってエンジンが使われた。これは週27フランカーにも、使われてるやつだな。つまり最初は他国のパーツで、飛んでたってことなのね。そういうことだ。最大推力は 145kN。まあ、悪くはないが、ステルス機としては少し物足りない。で、改善されたの？ああ、されたぜ。2021年9月の航空ショーでな、ついに国産エンジン搭載型が、初登場したんだ。それってすごい進歩じゃない。搭載されていたのは、WS10C、最大推力 147kN、AL31 とほぼ同等だが、国産ってのが大きな意味を持つ。自分で作れるってことは、独立性が上がるってことだもんね。その通り、J20 は今、国産エンジンを積んで、量産体制に入ってる段階だ。性能も改良されて、しかも、無人機と連携できる未来仕様。ああ、まさに次の空戦を、見据えた機体ってわけだな。これは F22 や F35 とは、また違った進化の方向かもね。そうだな。中国の J20 は、数と連携で勝負する、全く新しい戦略の核になりそうだぜ。じゃあ次は、J20 と F22 や F35 の、機能比較とかしてみたいわ。ねえマリサ、さっき言ってた国産エンジンって、WS10 だったわよね。そうだな。でも実は J20 には、本命エンジンが別にあるんだ。WS10 じゃないの？それが WS15 って名前の、新型エンジンだ。最大推力は 180kN で、F22 のエンジンに匹敵する性能だ。それって、すごく強力じゃない？ああ、まさに J20 のために、中国が全力で開発してるエンジンだ。じゃあ、今の J20 には、もう WS15 が乗ってるの？それがまだなんだ。開発は難航していてな、2023年に完成する予定だったけど、実用化にはもう少しかかりそうだぜ。エンジン開発って、やっぱり難しいのね。そこで中国はつなぎとして、WS10 の改良型を使ってる。推力を引き上げたり、魚子状のステルスノズルをつけたりしてな。あ、それってレーダーに映りにくくなる工夫なのよね。そう、排気ノズルの形も、ステルス性に関係するんだぜ。へえ、そんな細かいとこまで、工夫されてるのね。ただし一つ問題がある。その WS10C には、推力変更ノズルがないんだ。それって何？ノズルの方向を変えて、機体の向きを自在に操る、空中の曲芸ができる仕組みだな。それがあると、ドッグファイトで有利なのね。そう。F22 にはこの機能がある。だから機動性では、J20 はまだ F22 に劣ってるって、見られているんだぜ。じゃあ中国はどうしてるの？ 2022年から、WS10C に、推力変更ノズルを追加する、アップグレードが進められてる。香港のサウスチャイナモーニングポストも、そう報じているぞ。じわじわ進化してる感じね。そうだ。中国は段階的に、J20 の性能を引き上げている。じゃあ次は、センサーとかも強いの？それがな、J20 の目となるのが、AESA レーダーってやつだ。それ、なんか聞いたことある。電子的にビームを操るレーダーよね？その通り、正式にはアクティブ電子操作アレイ。ビームを高速で動かして、探知や追跡ができる高性能レーダーだ。で、その性能はどれくらいなの？ J20 の AESA レーダーは、送受信モジュールが2200個。出力電力はなんと 24kW もある。数字がすごい。ちなみに F22 が搭載している ANAPG77 というレーダーは、それよりもモジュール数も、出力も少ないとされている。J20 の方が探知距離が、長いかもしれないってこと？その可能性があるって言われてる。ただし、レーダーは数だけでなく、ソフトウェアや冷却性能も重要だから、単純比較は難しいけどな。なるほどね。でもすごく高性能。ってことは間違いないわよね。中国の J20 は、エンジンとセンサーの両方で、どんどん進化を遂げてるってわけだ。次はどんなアップグレードが、出てくるのか楽しみね。次回は J20 と F22F35 の、戦い方の違いに迫ってみるか？いいわねそれドッグファイトとか、電子戦の違いとか知りたいわ。ねえマリサ、J20 ってさ、F35 と似たような装備も、持ってるって本当なの？本当だぜ。J20 には F35 とよく似た、分散開口システムってのがあるんだ。分散開口システム？何それ？英語だと DAS 出すって言ってな、機
体のあちこちに赤外線センサーをばらまいて装着するシステムだ。つまり、どの方向の敵も、自動で探知できるってこと？そう。パイロットが振り向かなくても、敵のミサイルや航空機を、リアルタイムで把握できるんだぜ。それって F35 にもある機能よね？そうそう。F35 に搭載されてるのは、ANA937EODAS だな。J20 の DAS もそれにかなり似ている。じゃあ、機種の下についてる、あのセンサーみたいなのは何なの？それは EOTS と呼ばれてる装置だ。電子光学照準システムってやつで、赤外線で目標をロックオンするんだ。ふむふむ、それも F35 にあるよね？ああ。F35 の EOTS86 は、空対空も空対地も両方対応してる。つまり戦闘機も戦車も探知可能だ。じゃあ J20 の EOTS も、同じように万能なの？それがな、J20 の EOTS は、空対空に特化してると見られてる。つまり空中戦に集中した設計だな。なるほど、戦車は苦手でも、戦闘機はバッチリ追えるってことね。そういうことだ。これは J20 が空の支配を重視した、制空戦闘機として設計された、可能性を示しているな。なるほど、じゃあ次はお金の話。J20 って高いの？安いの？いきなり現実的だな。J20 の価格は推定で、1機当たり1億2000万ドル、日本円にすると130、260億円だな。うわぁ高い。ちなみに昔はもっと安かった。2000年代初頭の計画では、1機当たり約88、98億円って、言われてたんだぜ。じゃあ、だいぶ高くなってるのね。ああ、それだけ開発に、お金がかかったってことだ。推定される開発費は、なんと300億元以上、日本円で6000億円以上だぜ。うわ、国家プロジェクトって感じ。ちなみに F35 の価格と比べてみようか。最近フィンランドが F35 を買ったが、その価格は1機当たり93億円。F35 の方が安いの？国によって違うけどな。量産効果と技術の成熟で、どんどんコストが下がってるんだ。じゃあ J20 の方が高いのって、損じゃないのかしら？そう思うだろ？でも事情がある。日本も F35 を買ってるが、その価格は約130億円。実は J20 とあまり変わらないんだぜ。フィンランドより高いじゃん。その理由は国内製造だ。日本では F35 の一部を、国内企業が組み立ててるんだ。それってコストが上がるのね。そういうことだ。このコストの違いをめぐっては、左翼政党や一部メディアから、アメリカの言いなりだなんて、批判もあるが、でも、国内で生産できるのって、緊急時には心強いわよね。そう。技術蓄積と部品供給の面で、意味のある投資なんだぜ。結局、高いけど意味があるってことね。その通り。戦闘機の価格は、単なる数字じゃ測れない価値が、あるってことだな。戦闘機って本当に、奥が深いのね。ねえマリサ、日本が F35 を買った時って、なんであんなに高かったの？いいところに気づいたな。実は F35 の導入には、ある条件がついてたんだぜ。条件？それって何かしら？それは国内企業の参画だ。日本の防衛省はな、戦闘機を買う条件として、国内の企業にも仕事を分けろ。って、アメリカ側に求めたんだ。どうしてそんなことを？将来的に自前の戦闘機を開発するために、技術と経験を国内に蓄えたい。って考えがあったからだな。つまり、技術者の腕を鈍らせないためってことね。その通り、具体的には、日本企業が、F35 の機体の最終組み立て、検査、主翼尾翼胴体後部の製造、さらにはエンジンの組み立てにも、関わることになってる。結構大きな役割ね。でもな、それには当然コストがかかる。新しい設備を整えたり、製造ライセンスを取得したり。それが価格に上乗せされるのね。そう。フィンランドより高いって、言われる理由の一つはそれだな。でも、技術を残すためには、必要な投資ってわけか。まさにそうだぜレイム。そしてこれが、次に繋がる話だ。次って何？ F2 戦闘機の後継となる、次期戦闘機の開発計画だ。聞いたことあるわ。2035年から F2 が退役するんでしょ？そう。その穴を埋めるのが、日英の共同開発による、新しいステルス戦闘機だ。それって、開発費すごいって噂よね。なんと1兆4000億円だ。J20 の開発費が6000億円と比べても、実に2倍以上の規模だな。それはびっくり。当然、国内外からは批判の声もある。金かけすぎじゃない？とか、J20 より高いのに本当に大丈夫？とか、言われてるわけだ。でも、日本ってそんなに戦闘機作る、技術あるのかしら？そこがポイントだぜ。だからこそ、F35 に関わることで、経験と技術を積ませてきたんだ。それを次期戦闘機に活かすってわけだな。なるほど過去の投資が、未来に繋がってるってことね。
まさにその通りだレイム。J20 と違って、日本の次期戦闘機は、国際共同開発だから、コストは高いが共有技術が増える。ってことは、完成すれば世界中の、次世代機と張り合えるってこと？その可能性はあるな。ただし、時間もお金もかかる。それをどう評価するかは、国民の理解と覚悟次第ってとこだな。難しい話だけど、未来の空を守るためには、必要な選択なのかもね。その通りだぜ。金額だけでなく、何を得るかで見ることが、大切ってわけだな。ねえマリサ、日本の次期戦闘機って、なんでそんなにお金がかかるのかしら？それな、よく言われる疑問だな。1兆4000億円もかけるの？って、批判の声もあるみたいだしな。でも中国の J20 は6000億円って、さっき言ってたじゃない？倍以上よ。そうだな。確かに数字だけ見ると、日本の方が圧倒的に高い。やっぱりぼったくり？いや、そうとは限らないぜ。実はこの1兆4000億円って額は、第6世代機の開発費なんだ。第6世代？ F22 とか J20 って、第5世代なんじゃないの？その通りだ。つまり日本は、まだ誰も完成させてない次の世代、未来の戦闘機を開発しようとしてる。なるほど未知の分野に挑戦するなら、お金も時間もかかるわけね。しかもな、日本は F2 の開発経験こそあるが、あれは F16 をベースにしてた。つまり完全自前で開発した、経験はほとんどないんだ。それなら新しい機体を、ゼロから作るのは大変そうね。実際、中国だって過去に多数の戦闘機を、自力で開発してきた上で、J20 に6000億円以上かかってる。日本にとって高額になるのは、ある意味当然とも言えるな。でもさ、外国から買った方が、安く済むんじゃないの？それも一理あるが、それじゃ国の命綱を他人に預ける、ってことになるんだぜ。そうかもし世界が混乱したら、武器が届かないかもしれないのね。そういうことだ。特に戦闘機みたいな高額兵器は、すべて国産化しておけば、どんな世界情勢でも安定して、自国を守ることができる。そう聞くと、すごく大事に思えてきたわ。さらに今、日本では防衛産業から、企業がどんどん離れていってる。どうして？採算が合わないし、注文数が少ないからだな。戦闘機なんて何十機作るかわからない。部品だけでも何万種類もある。そりゃやりたくなくなるかも。だからこそ、ここでドンと、投資して国内企業を引き止めて、技術を絶やさないことが、めちゃくちゃ重要なんだぜ。未来に向けて、今が勝負どころなのね。まさにそうだ。高いお金をかけてでも、日本で戦闘機が作れる国って、ステータスを守る必要があるんだ。じゃあ、この次期戦闘機が成功すれば、日本の空はもっと安全になるってことね。もちろんだ。世界に誇る技術と自立性を持った、戦闘機が空を舞う未来が、見えてくるってわけだな。よし。これは応援する価値あるわね。やった未来の戦闘機、楽しみ。ねえマリサ、韓国も F35A を持ってるって、聞いたんだけど大丈夫なのかしら？それな。実はある懸念が、日米の間にあるんだぜ。何それ、怖い話？いや、ホラーではないが、機密情報の扱いについて、慎重になってるって話だ。なるほど。F35 って、最先端の機密の塊だもんね。そうなんだ。レーダー、通信、ステルス技術、全部がアメリカのトップシークレットだ。でも、韓国ってアメリカの同盟国でしょ？確かにそうなんだが、完全に信頼されてるとは、言いにくい部分があるらしい。なんでなの？過去に、他国との関係や、情報漏洩への懸念があったりな。そのため、韓国に配備されている F35A は、米軍が24時間体制で監視してると、言われてるんだぜ。自国の機体なのに、ずっと監視されてるの？まあ、共同運用という建前だが、裏を返せばアメリカの管理下とも言えるな。じゃあ、自由に整備とか改造とかも、できない感じ？その通り、韓国仕様の F35A は、外見こそ同じでも、内部システムには制限があるって、言われてる。つまり見た目は F35、中身は、ちょっと違うのね。そう、あくまで推測だけどな。少なくとも、アメリカは F35 の、完全な運用自由を与えていない。日本の F35 もそうなの？日本も制限はあるが、信頼度や国内製造の実績があるから、扱いは少し違うようだ。でも韓国に売ったのは、アメリカよね？どうして？これはビジネスと戦略の話だな。アメリカとしては、自国製兵器を売ることで、同盟国の装備を統一できるし、敵国への牽制にもなる。それで F35 をあえて売ったのね。でも、売る信頼してるとは、限らないってのが、現実だな。なるほどつまり売るけど管理はする。ってスタンスなのね。その通り、F35 は仲良しの証っていうより、アメリカが睨みを利かせる道具、とも言えるかもしれないな。怖っても冷静に見れば、
合理的って気もするわ。そうだ。安全保障の世界では、信頼と監視は、セットで行われるってわけだな。次はその F35 どこがどう違うのか、国ごとに比較してみたいわ。よし、じゃあ次回は、F35 の国別仕様、とその運用ポリシーの違いを、じっくり比較していこうぜ。ねえマリサ、F35 って、日本だけじゃなくて、韓国も持ってるのよね？ああ、F35 ライトニング2の A 型な。韓国はそれを40機、導入する予定だぜ。でもそれって最近決めたの？実はな、当初は60機を検討してたんだ。でも途中で計画を見直して、40機に減らされた。なんだ？削減されたのね。でもすでに持ってるの？2020年10月までに、すでに24機を調達済みだ。つまり、もう半分以上は、配備されてるってわけだな。やっぱり F35 って、人気者なのね。それは間違いない。そして韓国が次に狙ってるのが、短距離離陸垂直着陸ができる、F35B 型だ。それって確か、日本も導入するやつじゃなかった？よく知ってるな。日本は F35A 型を105機、F35B 型を42機、合わせて147機を調達する予定だ。すごい数じゃない？アメリカの次でしょ？その通り、アメリカに次いで多く導入する国が、日本ってわけだな。韓国は B 型も欲しがってるって、どうしてなのかしら？その背景には海の戦いがある。日本は護衛艦出雲加賀を、空母化してるんだぜ。それって B 型を乗せるためよね？そう。空母に F35B を乗せて、空母打撃能力を持たせる計画だ。それに対抗して、韓国も、軽空母を作ろうとしてるのね。その通り、実際に建造が決まったわけじゃないが、韓国政府は方向性として、軽空母と F35B をセットで、導入する動きを見せている。つまり日本に負けたくないって、気持ちがあるのね。どう見ても対抗意識はあるな。日韓で空母 F35B 構想が、睨み合いの状態になってる。でも、F35B って世界的には、そんなに数、増えてないんじゃない？その通り、アメリカやイギリスでさえ、調達数の見直しをしてる。コストと運用の難しさがあるからな。それなのに韓国が買おうとしてるのって、ロッキード・マーチンにとっては、ありがたい話なのかしら？そういう見方もある。F35B の売れ行きが停滞してる中で、韓国の注文はありがたい追加注文だ。でも、運用って簡単じゃないんでしょ？空母を作るってことは、整備訓練サポート全部必要だもんね。正直言って、空母運用は大変だ。F35B も、ただ買えば済むものじゃない。パイロット育成、艦艇運用、そしてアメリカの技術支援も必要だ。韓国、ちゃんと準備できてるのかしら？そこは不透明な部分もあるな。計画は立てられているが、実現できるかはまだわからない。日本の方が一歩リードって感じかしら？今のところはそうだな。出雲と香川、すでに F35B 運用を見据えて、改修が進められているからな。空の戦いだけじゃなく、海と空の連携も勝負の鍵なのね。その通りだレイム。F35 は単なる戦闘機じゃない。戦略の要になってるんだぜ。次回は F35A と B の違いとか、もっと詳しく知りたいわ。よし、それじゃあ次回は、F35A と F35B の性能運用の違い、そしてどっちが何に向いてるかを。ねえマリサ、さっきから思ってたんだけど、韓国って、空母作る気なのよね？そうらしいな。軽空母構想として計画は出ている。でも、その計画って順調なのかしら？そこが問題だ。軽空母を作るためには、まず前提となる、設計情報が必要なんだが、もしかしてそれがもらえないの？ビンゴだ。ロッキード・マーチン社は、設計に必要な情報は契約後に提供。ってスタンスを取ってる。先に教えてくれないの？まあ、当然といえば当然だな。機密情報だから、契約前に渡すなんて、リスクが高すぎる。そりゃそうかでも設計ができないなら、空母なんて作れないんじゃ。そう、韓国はその部分で、まだハードルを超えられていない状態だ。ところで、もともとは空母を作るつもりじゃ、なかったのよね？もともとは独島独都級っていう、強襲揚陸艦の後継として、3万トン級の大型輸送艦を計画してた。じゃあ空母じゃなくて、あくまで輸送艦って建前だったのね。そう、中国への配慮もあったんだ。空母じゃありませんよってな。でもそこに日本の出雲と加賀が、日本が護衛艦を空母化するって、発表したことで流れが変わった。じゃあ韓国も、対抗できる大義名分を、手に入れたってことね。その通り、日本がやるなら、うちもやる。って論理が通るようになったわけだ。でも、日本の事情とは違うんでしょ？そこが重要なポイントだ。日本は南西諸島を中心に、海上での作戦行動が求められる。確かに、陸上基地が限られてるもんね。だからこそ、出雲や加賀に、F35B を乗せて運用する意義がある。なるほど、海の上に飛行場を持ち歩く感じね。その通りだ。しかも F35 シリーズは、
ステルス性能を重視してるからな。燃料や兵装搭載量が少なめなんだ。それって航続距離が短いってこと？そう、A 型も B 型も、従来機より行動半径が狭い。だから空中給油機や空母が、必要不可欠なんだぜ。ふむふむ、日本にはその必要性があるけど、韓国の場合はどうなの？そこが疑問なんだ。韓国の領海は日本の約10程度。北朝鮮の領海を加えても、12ちょっとだ。じゃあ陸から飛ばした方が早いじゃん。まさにその通り、空母で B 型を運用するより、地上から A 型を使う方が、合理的って意見も多い。だったらやっぱり、対日本意識の方が大きいのかも。そう思われても仕方ないな。実用性より存在アピールが、先に来ているように見える。でも空母って維持費も大変なんでしょ？そう、建造だけじゃなくて、乗員の育成、整備、燃料、艦載機、全部合わせて空飛ぶお金食い虫だ。それを気合で作ろうとしてるのね。まあ、まだ計画段階だからな。今後どうなるかは不透明だぜ。日本の空母化とは、必要性の根っこが、全然違うのね。その通りだレイム。戦略ってのは目的がはっきりしてこそ、意味があるってもんだぜ。ねえマリサ、F35 って世界中で使われてるけど、機密とか、漏れたりしないのかしら？いいところに目をつけたな。実はそこ、めちゃくちゃ重要なんだ。やっぱりだって最先端の戦闘機よ。情報が漏れたら、大変なことになるわ。そうだ。特にアメリカは、F35 のソフトウェアとデータについて、厳しく管理してる。でもさもし同盟国が変な行動したら？それが懸念される事例だな。例えば韓国だ。韓国？ F35 を導入してるのに？表向きはアメリカと協力してるが、一部ではアメリカの意に反する動きも、見られるって話だ。何が問題なの？例えば過去に韓国は、中国や北朝鮮を刺激しない姿勢を見せたり、情報保護に不安を抱かせる行動をしたことがある。それって機密管理的にはまずいんじゃ？だから F35 の運用にも、アメリカが24時間監視で目を光らせてる。なるほど、完全には信用されてないのね。そして似たような懸念があるのが、イタリアだ。イタリア？あのパスタの国？そうだ。イタリアも A 型 B 型の両方を、導入している国の一つだ。それって珍しいの？B 型を持ってる国は少数だからな。しかもイタリアには FACO 拠点がある。FACO って何？ファイナルアセンブリー&チェックアウトの略で、F35 の最終組み立て整備検査を行う施設だ。イタリアって組み立てまでしてるの？そう、しかもヨーロッパ各国向けの整備拠点でもある。同じような拠点が、日本にもあるんだぜ。日本にも？どこ？愛知県だ。三菱重工業が担当してる、アジア地域の F35 の整備やアップデートを、この日本の FACO で行うんだ。へえ、日本ってそんな大事な仕事してるのね。そうだぜ。F35 はソフトウェアの更新で、どんどん能力がアップする。それを安全に行うには、信頼できる拠点が必要なんだ。じゃあイタリアは中国に近づいてるっていうし、機密の流出とか心配されてるの？その通り、新型コロナの影響で経済的に苦しんだイタリアは、中国の支援を受け入れる機会が増えた。それで F35 の情報が漏れるかもって、疑われてるのね。あくまで懸念の段階だが、アメリカはしっかり警戒している。つまり F35 って、機体だけじゃなくて、信頼関係もセットで運用されるものなのね。その通り。F35 は信頼できる国だけが、使いこなせる戦闘機ってわけだな。日本の FACO が担ってる役割って、思ってたよりずっと大きいのね。そうだぜレイム。だから日本には、アジアの F35 の番人として、世界からの信頼が集まっているんだ。ねえマリサ、さっきから気になってたんだけど、韓国って F35 を持ってるのに、日本の基地には絶対に寄せないって本当なの？それは事実だ。政治的にも感情的にも、日本にだけは行かせないって、韓国側が明確に態度を示している。でもそれって、同じアメリカの同盟国同士よね？共同訓練とかやらないの？そこが問題なんだ。実は F35 の運用には、ソフトウェア更新や整備のために、FACO などの拠点に持ち込む必要がある。ってことは日本の FACO に来れないと、困るんじゃないの？だからアメリカは、他の整備拠点を通して対応してるが、距離的にも非効率だし、連携の壁になってるのは間違いない。政治って難しいわね。さて、次はお金の話だ。出たマリサのお金トーク。日本は F35-147 機調達予定で、A 型と B 型合わせて平均で1機約120億円超。結構高いのね。それがな、韓国より3割も高いらしいんだ。日本の方が数多く買ってるのに？普通、まとめ買いの方が安くならないの？それが理屈なんだが、実際はそう単純じゃない。どうして？理由の一つが、FACO の開設費。日本は愛知県の三菱重工に、FACO 組み立て整備拠点を作って、
国内生産体制を整えてる。それで建設費や技術導入費が、全部調達価格に上乗せされる。つまり、高いけど国内の雇用と技術を守る。っていう、戦略的な投資なんだ。じゃあ高くても意味があるのね。その通り。ただ、それを理解せずにアメリカに騙されてるって、言う人もいるけどな。情報はちゃんと整理して考えないとね。さて、話は変わって韓国の国産機 KF-X の話だ。それってインドネシアと一緒に開発してたやつよね。そう、通称 KF-21 ボラメ。一応第 4.5 世代機とされてるが、完全なステルスではない。でもインドネシアが逃げ腰って？そうなんだ。開発費の分担がうまくいかず、インドネシアがはしごを外す形になってる。それって、韓国側は大ピンチじゃないの？その通り、もともと分担開発で負担を抑える予定だったが、結果的に単独開発に近くなってる。お金足りるのかしら？そこも大問題だ。韓国の人口は日本の約半分なのに、軍事予算はほぼ同額を確保してる。それって国民から不満出そうね。実際、もっと有効な使い道があるだろって、国内でも批判の声が出てきてる。日本と同じように、国防と経済のバランスが、問われてるのね。その通り、安全保障ってのは、ただ強けりゃいいってもんじゃない。国民の理解と納得がないと、長続きしないからな。ねえマリサ、最近話題の中国の空母、3型って、ついに進水するのよね。福建って名前でな。中国初の電磁カタパルト搭載空母だぜ。電磁？電気で飛行機を飛ばすの？その通り、アメリカの最新空母ジェラルド・フォードと、同じ電磁式カタパルトを採用してる。でも、それって本当に動くのかしら？そこが問題だな。現時点で、実際に艦上で動作したっていう、確実な映像や報告はまだない。じゃあまだ理論上ってこと？そう。地上実験では成功しているが、艦上で安定して運用できるかは未知数だ。なんかそれってすごく不安定じゃない？実際、中国の前の空母、遼寧と山東も、最近あまり動きが見えない。それってトラブル中ってこと？可能性はあるな。もしくは、福建に戦力を集中させて、既存の空母は訓練用途に回してるのかもな。それにしても、中国の空母って、どこか日本の出雲を意識してる気がするのよね。それは間違いないぜ。日本が出雲と香川を空母化して、F35B の艦載運用を始めるって、中国にとっては強烈なプレッシャーだ。でも出雲って、そんなに脅威なの？ F35B はステルス機能を持っていて、中国のレーダー網では探知しにくいとされている。それって見えないまま近づけるってこと？そう。出雲や加賀に F35B が数十機配備されたら、中国近海が丸ごと戦域になる。それは怖いわね。しかも日米だけじゃない。今はイギリスやオーストラリアも加わって、対中国包囲網が形成されている。ステルス機がいっぱい飛んできたら、中国はどう対処するのかしら？中国も J20 などのステルス機を艦載化する動きを見せてるが、まだ本当に動くのかっていう疑問がつきまとう。電磁カタパルトも不安、J20 の艦載型も不安。それで福建は最強空母になれるの？現時点では、未知数ってところだな。完成すれば確かに脅威だが、それを安定運用できるかどうかが鍵だ。一方で、日本の出雲や香川、ちゃんと実戦運用に向けて着実に進んでるのね。そうだ。アメリカの支援もあるし、F35B もすでに実機が到着してる。日米共同訓練も実施済みだ。やっぱり、同じ空母でも積み重ねが違うのね。その通りだレイム。福建がどれだけ完成度を高めてくるか。今後の運用状況が注目ポイントだな。次回はその福建の電磁カタパルトが、アメリカのものとどう違うのか。ねえマリサ、日本の出雲型って、本当に空母になっちゃったのね。最初はヘリコプター搭載護衛艦だったが、今はもう F35B を乗せる軽空母になったぜ。それって、中国側はどう見てるの？そこが面白いところだ。中国メディアは2つの顔を見せてるんだ。2つの顔？そう。例えば貿易 1E は、出雲はステルス機 F35B を乗せた強力な空母。中国の遼寧より強いかもしれないって警戒してる。それって、かなり評価してるじゃない。一方、鳳凰英氏フェニックスは、出雲は遼寧にかなわない。恐れるに足らずと主張してる。麻薬のこと言ってるのね。でも、どちらにも共通点がある。それは、出雲の空母化は脅威だって本音が、文の裏に滲み出てることだな。出雲は基準排水量1万9500トンと、中国の遼寧の5万8500トンよりずっと小さい。あれ？小さいのに強いの？理由は艦載機の性能だ。F35B は第5世代ステルス戦闘機。搭載してるレーダー ANAPG81 の性能が高くてな。J15 なんか200組む手前で捕捉できるらしい。逆に J15 は F35B を探知できないの？ 40組むくらいまで近づかないと見つけられないらしい。だから一方的に撃たれる危険があるわけだな。でもさ、中国の空母ってもう3隻体制になるんでしょ？
機体数で勝てないんじゃ。その通りだ。中国は3型空母で、艦載機130機体制になると言われてる。出雲型は F35B を最大18機、2隻合わせて40機程度。数では勝てないのね。だからこそ質と連携が重要なんだ。日本の出雲と香川、アメリカ海軍の空母打撃群と連携する前提で作られてる。なるほど、日米同盟の強さが鍵になるのね。そういえばオーストラリアって、原子力潜水艦を導入するんでしょ？日本も導入するのかしら？現時点では導入予定はないが、検討すべきという声はある。中国はどう見てるの？中国メディアは日本が源泉持つ軍国主義復活と、かなり過敏に反応してるな。じゃあ日本が強くなることを警戒してるのね。そう。だからこそ日本側は平和目的の強化として、慎重に進める必要があるぜ。ところでさ、南西諸島へのミサイル配備って、本当に進んでるの？そうだ。防衛省は12式地対艦誘導弾の能力向上型を、最大射程1500クムにして配備を進めてる。1500クム？それって空母の接近を阻止できる距離ね。日本版空母キラーとして、離島防衛のようだな。でも、尖閣に配備したら中国と一触即発かも。そのリスクもある。だから配備場所と外交のバランスが必要だ。結局出雲型って、中国にとって、めちゃくちゃ警戒されてるのね。そうだな。恐れるに足らずという発言の裏には、本音の恐れと焦りがあるように思えるぜ。日本ももっと冷静に、自衛隊の役割を考えないとね。よし、次回は3型福建と出雲型の戦術的比較、それに南西諸島のミサイル防衛網の全貌についても、ゆっくり解説していくぜ。次もよろしくねマリサ。